満天勝負。順調な戦いでした。徐州と勝敗の二条を取りましたよ。呂布は可否に退却し、これを死守しています。三軍に褒章を与えよう。各部休んで軍を整えた後、可否を奪うのだ。満天勝負。得るは幸い、失うは定め。満天勝負。満天勝負。満天勝負。長瀬、早くなみなみと継いでくれ。呂布様、少し伸びすぎですよ。今は戦いの最も大事な時ですぞ。敵を軽んじ主食に溺れてはなりません。慌てるな陳旧。曹操は我が可否を2ヶ月も攻めているが、何の成果もない。きっと撤兵するだろう。さあ後世も共に飲むぞ。はっ。満天勝負。満天勝負。満天勝負。我が父上は先進呂布だ。可否を攻め始めてもう2ヶ月だ。兵も疲れておる。一旦呂布は捨ておき、都へ帰ろうと思う。しばらく休戦だ。どう？可否を落とす機会はまだあります。呂布は主食に溺れて戦う気をなくしており、陳旧は志望あれど聞き入れません。私に一計があります。可否城をすぐさま落としてみせましょう。まさか魏が滋賀の水を決壊させるおつもりですか？そのまさかです。面白い策だ。各軍の兵士に命じて両賀の水を決壊させよ。満天勝負。名を残すことに興味はない。己が心に恥じねばよ。満天勝負。報告します。曹操が渭水と汜水の堤防を切りました。可否を水没させるつもりです。東門には水が来ていませんが、その他の各門は全て水没しました。何を恐れることがある。俺には関戸場がある。水を渡るのも平地のごとしだ。もうしばらく女たちと美酒を堪能してから戦っても遅くはない。やめてください。皆の前ですよ。